どうも、ユミ&キューティーのユミとキューティーです。僕ら二人は古着屋の経営や販売をしており、 YouTube では古着の深掘りやスタイリングなどを紹介しています。古着はボロボロで汚くて安いというイメージを持たれる方も多いと思うんですけども、20から30年前は男らしいファッションアメカジが流行していたり、10年前はスキニーパンツなどを使った細身なシルエットなどなど、そういった中で最近は綺麗めなスタイルが流行していると言えます。例えば未使用の古着を指すデッドストックというものがあったり、古着なのに新しいという最近のスタイルに使われます。その中でも今最も熱いと言えるのがユーロ古着です。僕らが古着にハマったきっかけもユーロ古着からでした。ユーロ古着というのはイギリス、ドイツ、フランスなどヨーロッパ諸国の古着を指します。当時はまだ注目されていなくて安価な古着だったのですが、今や手に届かないくらい高騰してしまった古着もありますが、そこまで価格がつくのもやっぱり理由があるからで、希少価値もありますが一番はシンプルで洗練されたかっこよさがあるからです。そんな古着が大好きで古着屋になった僕らの目線で、ファストファッションと古着の関係やフリマアプリの上手な使い方、そして最新の古着スタイルの魅力を伝えていきます。もうかれこれ古着を好きになって10年ぐらい経ちますかね。はい、飽きました？全然飽きないです。365日古着屋に回ってますねはい、まあ、そんな古着の沼を皆さんにね、ご紹介していきたいと思います。それでは今後ともぜひよろしくお願いいたします。それでは